心から楽しめてないと思っていたんですけど、決勝シャルシェンがすごく自分の技を出して、僕の好きなポジションで勝負して、でシャルシェンも技をすごくたくさんかけて、もう本当に心が揺さぶられるというか、レスリングってこんな楽しかったんだって試合をやりながら思ってて、試合だしすごく苦しい状況も多いというか、この体的にも多い状況でもこの試合をずっとやっていたいって思うぐらいすごくレスリングを楽しんでいて、その瞬間にもう本当なんか全部自分の考え方が変わったというか、何にも自分を縛らずに自分を何も追い込まずに自分が好きに自分の思うスタイルを貫けばいいんだっていうふうにすごくなんていうんですかね、気持ちというか考え方が変わって、結果的に試合負けてしまったんですけど、でもなんか自分を変えたというか、試合は一生忘れないだろうなっていう試合になったので、今はそれからはすごくレスリングが楽しくて、今は怪我してできないんですけど、